まずくはなかった。1.5 リットル丸々飲んでおいて。初めての感覚だ。異世界にはこのような不思議な飲み物。炭酸飲んだからだよ。うまいけどゲップが出るのがね。ゲップだと我がその出てる出てる。フェルおじちゃんすごい。何がだ。すごいすごい。